渦巻ひまわりです。体験会が楽しかったからアカデミーで忍者のお勉強をしようと思いました。渦巻ってひょっとしてホカゲ様の？うん、お父さんだよ。皆さん、自己紹介をしてもらおうかな。まだ慣れてない先生なのかな。そうなやつだ。噂に聞いたんだけど、風魔家って代々優秀な人材を出してき、風魔英樹です。父は警務部で特別上任をしています。僕も風魔家のエリートとして恥ずかしくない態度で勉学に臨むつもりです。自信あり。ホカゲがなんぼのもんですわ。私、鎌倉オスカですわ。父は鎌倉ゴンゴロウ、母は大女優の鎌倉ひばり。まさか知らない者はおりませんわよね。噂に聞いたんだけど、ねえ、なんだよあの人。怖い。カワキ君緊張してるのかな。ユニークな人。